数チャージチャイナ、ルーパニチャイナ、サンブルで、私はそんな富物は持っている人ではない。寸というのは金、チャージ銀とか、こういうことは持っていませんけれども、すべての人生はあなたのために捧げます。そして、ゴーダルピリデドエラアゼプラブジが、私も、ゴヤみたいな暗い心なんですけれども、神様どうぞあなたが入って明るくしてください。意味です。じゃあ、歌っていきます。一番最初。